こんにちは、手帳の赤羽です。本日は趣味ノート2026年上半期に始めたノートまとめということで、毎日は書かないけど用途を決めて続けている趣味用のノートが増えたので、まとめて紹介していきたいと思います。どれもね、楽しく続いているものなので、ぜひ見ていただけると嬉しいです。それでは本日もごゆっくりお過ごしください。はい、趣味ノート1冊目はこちらです。ロルバーンの L サイズペリープルというシリーズのノートに書いているものになります。リング部分はね、バインダーリングでアレンジしてあります。このノートは紙物ノートにしていて、ミニパンフレットだったり、商品タグ、手帳についてきたカードとか、商品のパッケージそのものとか、捨てちゃうのがもったいないなーってなる紙物を貼っています。紙物を貼っていくだけなので、時間のかかる作業でもなく、深く考えず作業できてかなり楽しいです。凝りすぎると続かなくなる私にはね、めちゃくちゃぴったりなノート。貼りたいものを手に入れたら、こんな感じでファイルに貯めておいて、一気に貼る形にしています。無心でペタペタする時間がね、長い方が好き。貼りたいものと位置を決めたら、マステか糊で貼っていきます。裏面が可愛い紙物だったり、折りたたまれているミニパンフみたいなものはマステで貼って、後から取り外したり、裏面も見れたりするようにしています。マステは使うものをだいたい固定しておいて、どれを使おうかなって悩む必要がないようにしているんですけど、こうしておくと貼る前にいろいろと考えるターンが短くなるので続けやすいです。時間がかかったり、凝ってあれこれ悩みながらやるっていう形になると、次やるときにね、どうしても腰が重くなっちゃうんですよね。なので、ある程度凝らないように楽になるためのルールを決めてやっています。気分で字を書き込んだり、シールを少し貼ったりすることもあるんですが、どのページもね、そんなに凝らずにシンプルに終わらせています。貼っていくと、こんな感じで使ったページだけ盛り上がっていって、断面がめちゃくちゃいい感じになるので、これを見るのもね、楽しいノートです。2冊目はこちら。こちらもロルバーンで、
紙物ノートと同じシリーズのデザインです。このノートはお気に入りや好きなもの、ジャンル問わず自分がキュンとしたものをまとめていくノートとして使っています。私はキュンノートと呼んでます。写真を貼って書き込みしていくだけなんですが、自分の好きなものが並ぶので、やっててね、めちゃくちゃ楽しいです。このノートと紙物ノートは好きなものが詰まってるから、見返すのもね、すごく楽しいノートになります。ケースに入れて保管しているこちらはゲーム用のノートです。たまごっちともじょじょじょのキーホルダー付き。中身はこれもロルバーン M サイズを使っています。ゲームのことの雑多メモみたいな使い方をしています。次何やるんだっけとか、これやりたいなとか、毎回調べて探しているような情報を書き起こしたりするノート。特に書き方を固定していないので、綺麗に書いてあるところもあれば、めちゃくちゃ雑なメモみたいなこういったページもあります。この日は綺麗にまとめるページにしたかったので、画像を印刷して作りました。どんな書き方をしてもいいから、気負わず書けるっていうのがこのノートのいいところです。このページは絶対見返すので、しおり代わりの付箋をつけて完成です。ちなみにケースもロルバーンのものを使っていて、これはロルバーンラウンドケースミニという名前の製品になっています。ワッペンデコがお気に入りのこちらは感想ノートです。ここにはたまごっちとリングリーフをぶら下げています。漫画、アニメ、映画、ゲームなんかの感想をね、書き殴っています。どのぐらい書くっていうのは決めずに使っていて、半ページくらいしか書いてないところもあれば、2ページ分ぐらい書いてるところもあります。いろんなジャンルの感想を書いてるんですが、タイトルの書き方と書き始める位置だけ固定しておくと、それだけで統一感が出るから、ジャンルが違っても書いてる量が違っても綺麗に見えていいです。
最後は最近作ったトラベルノート。このノートはトラベラーズノートのリフィルの無形のものを使っています。旅先で撮った写真を貼って書き込みをしてるだけなんですけど、これがね、かなり楽しくてハマっています。この日は筑波JAXAに行った時のページを作りました。たくさん写真があるので、どんな感じで貼ろうかちょっと悩みながら進めました。文字もたくさん書きたいので、あんまり貼りすぎちゃうと書き込めなくなるからね。トラベラーズノートには万年筆を使いたいなって書き始める前からね、ずーっと思っていたので、今回もラミーの万年筆とインクは四季折の土曜を使いました。トラベラーズノートは万年筆を使っても滲んだり裏抜けしたりしないので、安心してガシガシ書き込みできちゃいます。ということで完成しました。特にシールを貼ったりしなくてもね、楽しいページになりました。ということで、今年書き始めた趣味ノートのご紹介でした。毎日書かないからこそ気負わず楽しく続くので、まだね、趣味ノートないなっていう方は、ぜひ始めてみてはいかがでしょうか。それでは本日も最後までお付き合いいただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価、通知のオンもよろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。